ずんだもんなのだ。2025年4月14日月曜日、雨。大阪・関西万博開幕。くら寿司の万博展、各国料理300円均一で70カ国の料理が食べられる。万博展はくら寿司として過去最多となる338席と最長となる約135メートルの回転レーンを備えている。万博内のくら寿司に行くと世界各国の料理が低価格でたくさん食べられてとてもお得なのだ。もう寝るのだ。